さあ、やっていきましょうか。ブルホスです。バイオハザード7のアヒーロー、クリスが主人公になったお話でございます。ということでね、いよいよルーカスを追いかけていくためにね、ピエロの鍵を手に入れたんですけれども、前回はちょっとね、慌てふためいている様子をお届けして、超恥ずかしかったっていうことで、今回冷静沈着、いや、そんなこと言っといてな、こんな風にプレイしますって言ってね、一度も有言実行ができたことないっていうね、あまりにも意志力と、そしてゲーム力が低い、ゲーム力ってなんだ、操作のレベルがね、低いという男でございますので、そのあたりは気にしないでね、早速やっていきましょう。拾えるアイテムは、あ、そうか、ここ、結構しらばくるんだ、急に。急なしらばくるんだ。ラムロット。めっちゃグレネード拾える。大丈夫？そんなことしといて。なんか嫌な予感がするけど。あ、そこまできつい場所だったっけ、ここ。で、ああ、ここか。そう、いきなり修羅場か。修羅場もうちょっと後来るかなと。いきなり修羅場だったわ。まあ、生きてるよ。でしょ？でも勝った気になるのは早いぞ。君を、君にね。うん。おめでとう弾をぶち込むためにね。さあ、下から入ってきた。ウリウリウリロケットランチで、装填。次。あ、ちょ、待って、ちょっと待ってね。なんか頭だけで頑張って走ってきてるやつがいる。どういうこと、どういうこと、どういう状況、死んだ。よし、よし、よし、よし。うわぁ、もういっぱいいっぱいいる、いっぱいいる。おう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 。オッケー。で、あ、まだ生きてる。てか、あれ、しぶと。あれ、君、さっき、ハンドガンでトドメ刺したんちゃうかったっけ、しぶと。ういういうい、そういうところを持って撃つ系ハンドガン知らんかったけど、うい、あ、ラムロ、あ、ちょっと待って、ラムロット仕込んでない、痛い、やばいやばいやばい、あ、ちょ回復余裕のせい、貴様ら、マジか。あ、しかもこっからか。はい、こんにちは、ブルーホースです。本日もね、バイオハザード7のアヒーロー、クリスが主人公になっちゃった。なっちゃった？まあ、やっていきましょう。ん？なんか、2分半ほどおかしいシーンがあったって？ 2 分半もプレッシャーじゃないかって？そんな幻を見たって皆さん、僕には通用、申し訳ございませんでした。まだ生きてたとはな。やらかした。初めからラムロット弾を入れておくべきだった。で、通常の雑魚敵はもう、ショッタまでぶちのめしていく方が正しかったね。ここも確かにさ、しらばっちゃしらばなんだけど、まさかお亡くなりになるとまで思ってなかったからさ、もう怒りのパンチっすよ、マジで。もうくそー、ほら、お前らの首なんかいらないんです、ね、あれデブいたっけ。デブ、やばいやばいやばい、デブ爆発して、そう、あなたにとっての味方にちょっととどめを刺しに行っていっていただきたいんですけど、ちょっと、ほい、オッケー。で、再びショッタン。お亡くなり。オッケー。で、さすがだな。でしょ？なかなか悪くない。ああ、そう、スポットライトあったら次出てくるさ。何？演出？痛いの、お前、攻撃力高いの、早いの。急に立ち上がったと思ったら違う敵だった。とりあえず殴る。おるや。ひるめよ、君も。君も殴られておきなさいよ。おるや。なんか、バイオ4に出てくる、ウェスカーの小田波。ああ、外した、下手くそー。近いや、なんか無駄だ、まあ、もったいねえ。お前らなんかにラボロット飛んでまた生えてきたし、生えてきたリッカーたち。この形に関してはもう明らかにあれだよね、こう歴代作品のバイオ2をこうリスペクトした感じで使ってるよね。それは正しい。でも立ってはられるけど、どう、次。おうおうおう、デブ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 、あれ、このデブは、このデブはラムロットだよね。爆発して食らうよね。大丈夫か。もう火デブない。あ、暗くなった。
もういい。分かった。これで終わりだ。もう何も残ってねえ。お前が操作できるんだな。そう思うか。ああ、分かってる。とりあえずナイフ構えて。うん、最低。最低というよりはなんかもうね、臭そう、とにかく。とりあえず臭そう。皮脂汚れとかすごそう。うん、お前が焼け死ぬのも楽しみで仕方ない。で、初めてやった時はこっちじゃなかった。こっちしか開けられなかったよ、ね、時間切れってことだよ。これなんか時間制限だったっけ。時間具体的に出してくれるんだったっけ。ないか。殺したいならさっさとやれ。だお前の戯言ならもう引き飽きた。だって言った。本当は焼け死ぬのを見たかったけどな。悪い。いや別にいいよ。それ用事があるときはそっち優先してもらわないと。別にゴリラの戯れを相手してる必要はないですからね。動物園は別の飼育係にお願いするといいさ。誰がゴリラ。もうゴリラやな。これに出てくるクリスはどっちかっていうとゴリラっぽくないけどな。ここにずっといたら大変なことになるとかそういうオチはない。なんかもうすでに大変な感じになってるけど。そうなんですよ。うんちいっちゃっていいのさ。で、これ降りたらもう大丈夫。うわぁ、ダメな気がする。そもそもがダメな気がする。大丈夫だったね。あ、よかった。抜け出れましたね。よしよしよし。ほんじゃな、さっき行ってみましょうかね。俺は平気だ。大丈夫なように見えるか？ルーカスが送信したメールを傍受しました。読み上げます。アンブレラもレッドフィールドも始末した。これをね、早とちりっていうんですよ。少し時間がかかったが、予定に支障はない。例のデータを送ったら、俺もここから引き上げる。チャンスだ。この繋がってる先が一体誰だったのかっていうのはすごい気になるよね。今解析中です。あれ？ルーカスの確保を。ああ、分かった。反応しないぞ、こいつ。あれ？壊れてる、もともと。全然食らわないけどね。これ、撃ったら壊せるとかなのかな？パレットの壊し方がいまいちよく分かってないんだけど、壊し方あんのかも。そもそも壊せるものなのかどうかっていうね。よし、どっちから行ったらいいんだろう。わかんねえな。とりあえず正面に見えるドアを、うん、外れ。早速外れかよ。で、ここら辺拾えるアイテムは特にナッシングと。このシャッターも開かない。で、オープン。うわー、めっちゃ奥で燃えたぎってるわー。めっちゃみなぎってるね、奥でね。しゃあない。まあ、いるのが分かってたらね。でもなんか、あそこの立ち位置って、となんか鏡張りのやつってなんかあのバイオハザードリベレーションズのレイチェルがやられたところっぽいなんか雰囲気があるな。誰やれば全然ちゃうやろって言ったやつ。でもこのなんかあの窓の位置とかなんかそれっぽくない？ラムロット強し。ああ、ちょっとラムロット強し。売れない芸人の名前みたいな言い方しちゃったけど。おお。奥さんいるじゃないですか。何してんのってね。良好、平常、普通、大きな、日中、お袋と。え？これ、書いてんの？何？監視記録って書いてあるけど、え、もしかして、イーサンじゃなくて、誰？イーサンじゃない。あいつ。ルーカスが書いてたのかな？え？んなわけないよね。2016年。ああ、僕が社会人になった年ですね。なるほどね。あ、お人形。ぐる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 。ぐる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 。ダメよ、人形にパンツなんて求めたら。パンツ求めてね、アシュリーだからね。ラムノットね。ラムノット使った分が返ってきたって感じ。あれ、他は特にないかも。アーカイブを覗き見るくらいの場所だったのかな。すごい格好してんだ。失礼。久々に実況中にくしゃみしたかもしれない。で、ここ戻るときにまた敵が出てくるとかそういうのはないのかなっていうかもう、あれだよね。ベイカー邸の近くでこれ起こってるってことでしょ？もう明らかにさ、ルーカス
裏でもうシコシコとこう暗躍し思いっきりしてたってことだよね。それに気づけなかった親もガバガバだな。東洋12分後東洋5分後あーなるほど、こうなっていくと地下施設でこんなことが起こってたってことですね。登ります、登ります。あれタレットがどっかにあるんじゃなかったっけ、気のせいか。タレットタレット、あれタレット、やっぱりなんか起き上がってくる気がしたんですよね。よいしょ、もうこんな雑魚にはもうこんな雑魚にはパンチでございます。生きてるか、え、ルーケスって言うとか歴史人に言ってほんま何を考えて、スタンフォードで臨床生物学を収めて私がなぜあんな男の助手理解に苦しむ、それにあの男被験体意味もなく解剖したり被験体同士を殺し合わせたり遊んだりで完全に上級しているだって。まあ自分の爪をペンチで剥ぐくらいのイカレポンチだからな。グレネードハンドガン今使った分が余裕でお釣りとして返ってきたね。なんならちょっと多めにお小遣い付きでごちそうさまです。でタレットタレット、あれタレットってなんか最後襲ってこなかったっけ、気のせいか。タレットタレット子猫ちゃん、あなたのタレとドア閉まる。あ、出た。ルーカス。愛しいお尻。プリプリしてるで。みんな大好きお尻。これ映ってんじゃないの？パソコンの画面に、後ろ。めっちゃ景気よくメール打ってるけどな。左足で、なんか刻んでるけど。音楽かな？何聞いてんだろう？ルーザーとか。オプチュニティ。で、ここ特にアイテム、拾えそうなアイテムもくら。ないね。じゃあレバー下ろすか。チョコ。オッケー。おい、なんだ？どうなってる？あえてブレーカーを下ろしてたのね。あれ、てか普通、下ろして電気つくの？普通、上げたら電気つくイメージだけどな。で、こう来たら、なんでお前ここにいるのよ、なんで死んだはずなのに、殺したはずなのに、つって。あれ、どうやって死んだって判断されたんだっけ。あ、そうだ、あそこの燃え死んだって設定で俺がボスの気抜かかったらクソクソかせかえモールデッドの檻に掘り込んでやったぜ、しょんべん漏らしながら命乞い。ああ、そういうことね。はい、もうちょっとこれ続くんだったっけ。そしたらまあルーカスのアーテフタメク姿を見ることもできたし、一旦この辺りで終わりにしましょうか。うん、少しごたごたして、なんとか今からいいデータを送る、いいデータやな、ええデータ送ったんで、俺もここを引きや何みたいな感じか。あーよし、じゃあちょっとアイテム整理、もうピエロは使わないですね。キーピック、あーそっか、体力増強剤もあるのか。で、こっちは、あ、半玉ね。はい。こっちはなんだべ？あ、そういうことね。よし、じゃあ、切りがいいので、一旦この辺りで終わりにしましょう。次、どのくらい続くのかちょっとあんま覚えてないんですけど、まあ、ぜひチャンネル登録ボタンとグッドボタンを押して、明日以降も応援していただけたら嬉しいです。最後までご視聴どうもありがとうございました。ではまた次回パートでお会いいたしましょう。アイテム整理しつつ、お疲れ様でした。さよなら。バイバーイ。